付き合た人は処女ないと嫌と考えてしまうんですがそんな自分が嫌になってしまいますどうしたらいいでしょうかと思うんですがえこれさ逆に聞きたいんですけど処女と付き合ったことありますねえこっちか処女と付き合ったことあ,あります逆に多分この人ないと思うんですよなんでかっていうと処女と やるのめちゃくちゃめんどくさいですよ。X でもそうだし、何でもやっぱり。前に自分以外の男を経験して嫌だっていう風に思うのかもしれないんですけど、それってね、なんていうの言い方悪いんだけど、自分にやっぱり自信がない人はそういう風になりがちです、やっぱり。過去と比べられるのが嫌だったりだとか、あと独占欲、独占欲が強いって、実は自分への自信のなさの現れなんで、逆に自分に自信がある人は、もう、あいやいやいや、他の人やってきてもいいよ、別に。とうん どうせうち俺のところに戻ってくるんだからって言えるようになるはずなんで、うん、だからそこは、あのー、普通に自己肯定感とかいうのを高めていけばいいんじゃないかなと思うんですけど、はい。